ございます。ちょっと気になるのは先日のその SNS 投稿の5、1を切らないとみたいな練習ですが、そうですね、どういった練習だったんですか。まあ2人でそのハロンかけて、はい、なるべく早いタイムを出すっていう練習ではあったんですけど、まあ、その60中っていう大きいギアでどんだけのタイムが出るかっていうチャレンジではあったんですけど、まあ、今まで出ないタイムではあったんで、あのすごいこう成長も実感しましたし、あの調子も良かったと思います。そしてそのやっぱり数字だけ見ると95ぐらいやっぱり、まあ、世界の、うん、まあ、戦えるところの基準に近いかなと思いますよ、うん、まあ、そうですね、あの日本チームみんな力つけて、あの戦える力っていうのはついてると思うので、あの楽しみです。今のこう感じで前橋のこの G1 を走るから楽しみですか。うん、まあそうですね、でもね、ギアの問題があるので、まあ、一概には言えないですけど、まあ、そのスピードに対する耐性というのはついてるので、まあ、あとは足が回ってくれる問題だと思います。伊藤では少し間に合わなかったけど、マッチの記念だったりとか、うん、ポイントの、うん、まあそうですね、まあ、そこの誤差というかをしっかり埋めていければ、まあ、チャンスはあると思うので、はい、初日が、うん、金子さんと、まあ、中心でいうとトムさんまで、うん、しっかりかなというところですけど、はい、うん、まあ、しっかり自分の走りをできるように、まあ、そこですね、まずは、うん、はい、金子さんも最近はキャンプの動画が多いですけど、うん、合間に練習を確認していただく、まあね、自分のやりたいことをやれてるのすごいと思って、いろんな発見が、はい、そうですね、うん、やっぱ競輪選手、選手だけの魅力以外も発信していかないといけないと思いますし、すごいいい活動だと思います。はい、久しぶりじゃないけど、まあ、前橋といえば宮原初優勝だし、うん、新の杯はまあ役所の大会でも勝ってると思うんで、まあ、そうですね、しっかり頑張りたいです。はい、もう優勝あるのと思ってるんで、はい、頑張ります、はい、ありがとうございました。